今回の挑戦者は広野あさみ。今後の活躍が期待できる今注目のフリースタイル女子ライダー。スノーボードの扱いがうまい彼女が2個に乗ったらどうなるのか楽しみですね。まずは装着してスノーボードとの違いを感じてできそうなことを考えるのがプロスノーボーダーって感じです。滑って体験することにより頭の中でできるイメージトレーニングの質を上げてできるイメージをしていく。限界を少し超えて遊ぶあたりがプロっぽいですね。そして楽しそうに見えるのがニコのいいところですね。それではリフトに乗って滑りに行きましょう。こつりましたか？もう余裕。バッチリ。できるね。ついてきてください。自信満々で自分を追い込んでいくのがあさみ流なのですね。楽しみです。得られぬ道、それがニコの宣伝、恐るべし。失敗からしっかり学習し、転びにくい滑りを研究するあさみさん。ニコのイメージキャラクターペンギンの真似をしてアピールするあさみさん、さすがプロですね。自画自賛。そして褒められると伸びるなのかもしれませんね。あさみさんに会ったら褒めまくってあげてください。滑り方という基本的なベースができてから技に挑戦するあたり基礎の大切さが分かっています。さすがプロスノーボーダーです。しっかりと見せ場を作るあたり撮影慣れしています。さすがプロスノーボーダー。いろんなことをとにかく試してみるところを見ると体で覚えていく系なのでしょうか。学習スタイルが十人十色で面白いですね。次は次疲れていることに気がつかずやられるタイプですかね。使わない筋肉が何かできたらドヤ顔、調子に乗るタイプですね。疲れても楽しむことを優先すること、それがあさみさん流上達の秘訣なのかもしれませんね。お料理うまいな。まあ私ぐらいになればこんなもんすよ。
そんなもんかよ。ああ休憩きますか。20代の OL キャシーさんの足をバカにしちゃったセパレートスノーボード2個、あなたはキャシーさんよりうまく滑れるのか、ぜひ挑戦してみませんか。セパレートスノーボード2個オフィシャルページで無料レンタルできる場所紹介しています。セパレートスノーボード2個で検索。今年はあのプロスノーボーダーたちが初挑戦。ピーカンファクトリー YouTube チャンネルで初挑戦の動画アップします。12月からゴールデンウィークまで営業している竜王スキーパークで撮影された竜王シルブプレ、ビーカンファクトリー YouTube チャンネルでアップしています。ライター営業にアクティビティ、軽いパウダーにイージーなパークに上級者コース、そして変なメンツ。Who was that? スノーシーズンを楽しむなら竜王シルブプレ。さらに詳しい情報はビーカンファクトリーウェブサイトへ。